こんにちは。グノーシア。続きをプレイしますね。前回留守番でやったでしょ？留守番って結構強力ですよね。最初に明かせばさ、人間だってことを確実に証明できるから投票されないんですよね。これかなり強力なんじゃないかと思うんだよな。で、また留守番でやりたいな。留守番、自分が留守番でやったらグノーシア6にもいけんじゃないのか。留守番でしょ。でね、さすがにちょっと AC 主義者とバグがいるとちょっと厳しすぎるから、まあこれでも2回ミスったら終わりなんだけど、自分が留守番だったらさ、ほら疑うとか投票しろとかガンガンいけるじゃん。まあグノーシアには狙われるけどさ、そこはあの雑談でごまかしてさ。これでついにグノーシア6人をやってやろうかな。コメットが仲間。うん、表情だけで言葉がわかる。これでも早速役割を明かすでしょ。うん、それで、名乗り出ろ使うか。エンジニアは名乗り出てほしい。どっちかがグノーシアですね。で、人間だと家を使って。ステラは大丈夫。あれ、ステラもセツも両方とも人間と言って嘘を見抜けない。あー、ククルシカか、あ、じゃないや、ジョナスか。ジョナスが疑わしいということだな。ジョナス、セツ、ステラが疑わしいと。ジョナスとセツとステラか。まあここはジョナスを疑うでしょう。うん、で、あのすごい喋ったからさ、グノーシアに狙われるじゃん、前回みたいに。ここはね、雑談するで、グノーシアのヘイトを一日一回は雑談するをやっといた方がいいような気がする。うん、これでいいかな。これでジョナスだな、まずは。うん、いいですね。ジョナスはあの人間宣言をやめさせたからね。 SQ がなんでこんなに疑われてるんだ。うん、でもジョナスとのイベントジョナスとのイベントが全然進まねえな。で、レベルアップ、可愛げをちょっと上げて、あ、まあ今回は可愛げ上げなくてもいいのか。せっかくだからロジック上げとくか。人間だと家とかをロジックとりあえず20まで上げようかな。で、仲のいい人がステラか。ステラ、あ、ステラいいね。うわー、やっぱりな、留守番は狙われる。留守番は狙われる。報告を求める。SQ が本物。これはどっちがどっちだかわからんわ。
ジョナスがグノーシアと報告している乙女が本物のドクターですね。重道は偽物だから、ここは重道を疑う。あ、いいね。ゆり子が今回は人間っぽいよ。ゆり子が今回は人間っぽい。一回は雑談する。あ、いいね。レムナン協力しよう。セツさん、まあこれはノーコメントで。ここは重道だな。ゆり子が人間っぽいのがすごい、ゆり子が人間っぽいのがすごい心強い、はっきり言って。よーし、いいね。で、あとはどっちなんだろうな。セツかステラの、セツかステラのどっちかはまあグノーシアなんだけど、でユリコは人間っぽい。あとは誰なんだ。セツとステラどっちなんだろうな。わからんな。ジナが必死でも、これシピが信用できるんだったらジナが、シピが信用できるんだったらジナがグノーシアなんだけど、これこいつが嘘言ってる、こいつがグノーシアのこともあるからな。一応ジナがククルシカが死んでしもうた。報告を聞こうか。来たー来たー。説がサーキは少なくともグノーシアじゃないってことは、説とグノーシアが、セツとサーキがグノーシアっぽいね。あ、これは完璧ですね。セツとステラが本物のエンジニアで、セツとサーキがグノーシアですね。これはこれは完全に言える。重道がグノーシア、これも本物だと思う。あ、そうか、もう重道死んでるからな。重道がグノーシアでしょ。ただ次はセツとサーキだよ。ここは疑うで、あ、投票しろでもいいですよね。あ、投票しろじゃダメか。まあサーキはグノーシアで投票しろでいいけど、セツを疑っとくか、いや、サーキを疑っとくか、投票しろで。説がもっとボロを出してくれる可能性があるから。投票しろでサーキを疑っとくか。あれ、ゆり子、いや、ゆり子は人間だろ。そうだよね。で、雑談するで、グノーシアのヘイトを下げといて、ユリコは信用できない。いや、ちょっと待ってよ。シピが人間だったらジナも怪しいんだよな。ユリコは弁護しとくよ。ステラは人間だからね。セツとサーキ、いや、ステラは違うよ。サーキね。やべえ、ユリコ、いや、ユリコは人間だよ確か。ジョナスか誰か投票するとき賛成してくれたから、ここはサーキだな。
あ、ゆり子を疑うとこだった。さあ、きを疑うにして、そうだよ。説、まあ、グノーシア同士だから、そうだよな。ゆり子をかばう。お前何言ってんだよ。説は、サーキの味方なんじゃないのか。ゆり、サーキね。あぶねえ。ゆり子を失ったら勝てるもんも勝てないからな。店のエンジニアを生かしておくっていうのも手ですね。嘘の報告してくれるからさ。店のエンジニアを生かしておくっていうのも手だな。レムナンか。ガキを、レムナンが殺されるかと思った。で、報告を求める。うん。シピがグノーシアなんだ。ってことは、ジナは人間なのかな？シピがグノーシアってことは、シピはさ、ジナが嘘ついてたって言ってたでしょ？だから、ジナは本物で、ジナが人間で、シピがグノーシアか。あとグノーシア、3人か。レスキューは確実にグノーシア化している。説の言うことが嘘だから、まあ、ジナとレスキューは人間で、まあ、今のところ疑わしいのが説とシピ。説とシピかな。この2人は確実にグノーシアだと思う。あと一人誰かってことだよな。うん。サーキはグノーシアでいいですね。で、これで投票しろで、シピですね。この人はグノーシアだから、って報告してるからいけますよね。ん？あれ？そろそろうるさいって言われるな。そろそろうるさいって言われる。そろそろグノーシアに狙われるから雑談する。雑談するは1日1回必ず挟んどこう。これだけはサーキに、これを教えてくれたことだけはサーキに感謝するわ。まあ、あとはちょっと黙ってようかな。ステラは弁護しないと。いいですよ。ゆり子完全に今回人間だと思うわ。これは。うん。乙女が、あ、乙女は人間だからね。ちょっと待って。弁護したい。ジナがちょっとよくわかんねえな。シピは、ジナが嘘を言ってるって言ってたんだけど、まあ嘘言ってたのは本当なのかな。そうすると、セツとシピと、ジナがグノーシアかな。レムナンも怪しいですね。乙女を囲む生きてる奴らがちょっと怪しいかな。シピだな、ここは。こうでしょう。うん。うわ、レムナン本物だったんだ。そしたら、あと、説と、1、2、3、4。あと、説ともう一人なんですよ。誰なんだ？あ、これで、ステラの報告でわかるかもしれん。
ゆり子は少なくとも、うん、それは分かってる。あーダメか、レムなんか。これじゃ新しい情報がないから、いやー、そうでしょ、うん、シピバーグノーシア。これで4人、多分あと2人、セツと、セツと誰なんだ。もうここはセツを疑っとくか。このユリコ、ユリコがもしかしてユリコがもしかしてグノーシアってことある？今まで結構私に味方してくれたんだが、SQ は違うんじゃないかな。いや、わからんな。まあ説はそうだよ。もうミスはできないからさ。ここは説にみんなで投票して、説説説、あと一人誰か。うん、仲のいい人、 SQ か。これは難しいわ。 SQ がいない。あ、いたいたいた。あー、まあ乙女か。ドクターが死んでしもうた。 1,2,3、 あと1人ですよ。SQ かジナか。あ、これでステラがグノーシアを報告してくれれば決まった。うーわ、マジで、マジでユリコがグノーシアなの？ユリコ今までずっと人間の味方してくれたのに。嘘だろ。これはもう投票しろするしかないですよ。ステラはだって絶対本物のエンジニアだからさ。うん、絶対に人間だ。そうだね、ない。ってことはステラが絶対に人間だって確定したってことは、ユリコが絶対に愚弄者ですよね。これ誰か言ってくれんじゃないの。絶対にジェナ様が人間、あ、そうなんだ。うん、受け入れる。これで絶対、これ絶対みんなユリコに入れるだろう。入れなきゃおかしいですよね。あ、ユリコだけが S 級に入れていると。これで勝ったと思うよ。勝ちだろう。よっしゃ。うん、すげえ経験値もらった。すげえ経験値きましたよ。3828。6日目の勝利で、やっぱりグノーシアの数が多いと経験値も多くなるってことなのかな。そうですよね。まあ今回ユリコが最後まで人間だと思ってたけど、たまたま、まあステラがユリコを調査してくれて分かったんだが、ステラが、あ、SQ はもう調査してたから、まああとジナとユリコとどっちかを調査するしかなかったってわけなんだ。まあ説が偽物のエンジニアだって分かったのが大きかったけどね。
公開日誌も見てみるか。ここだね。刹那の嘘に気づいた。あ、なるほど。百合子は人間だった。百合子を守ろう。レムナン。レムナン。レムナンアホ。スピの嘘に気づいた。いや、最初の方ね、百合子、我々にすごい協力的だったんですよ。だから百合子絶対人間だと思ってたんですけどね。あ、ほら、ここね。重道が怪しいって。ドクターの重道が怪しいって言った時に。あ、そう、重道の、ん？なんで重道怪しいと思ったんだっけ？重道が辞めさせたんだっけ？あれ？あ、ジョナスが辞めさせたんだ。わし、なんでここで重道がすぐ怪しいって思ったんだっけ？ 忘れちゃったけど。ほら、ここでみんなで私に従おうって百合子が言ってるでしょ？これですっかり百合子は人間だっていうふうに思っちゃったんだな。いやー、まあでも、グノシア6人で初めて勝てたけど、まあバグと AC 主義者も入れて勝てないとこのゲームをクリアしたとは言えないですね。 ご視聴ありがとうございました。失礼します。